皆さんおはこんばんにちは、パラカルタのおさちです。今日はロッテから発売されているシャルロッテを5種類買ってきました。視聴者さんでゆうかさんっていう方がチョコレート好きなんでまたなんかやってくださいってコメントしてくれてたんで買ってきました。私これすっごく気になってたチョコレートで、まずめちゃめちゃパッケージが可愛いんですよ。このなんかパリかどっかの街中みたいな絵なんですけど、では早速いただいていきたいと思います。じゃあまずはこちらから、丁寧仕上げショコランタンと香るカカオ。なんかこれ前もあったんですよね。どうやって開けるんだろう。蓋を剥がす、発泡の側面を左右に割る。ここだ。オープン。わお、わあ。なんかここもおしゃれ。カカオ豆のような形ですね。少し疲れた時は大切な誰かにギフトを贈るような気持ちで、ぜひこのチョコレートを自分に送ってみてください。カリカリの食感と香ばしい味わいで気分が上がっていきますから。専門店のような味わいをあなたの毎日に。はい。で、ここで割ると。おー、おしゃれ。もう少ない。全部で中身は8個入ってますね。じゃあ、こっちも開けちゃおう。やお、あー、飛んじゃった。わー、美味しそう、やばい。はい、中はこんな感じです。じゃあ、いただきまーす。まずはノーマルショコランタンから。めっちゃアーモンドのいい香り。キャラメルって感じですね、口に入れた瞬間。で、周りのこのタルト生地みたいなやつも全部キャラメルでできてますね。なんですっごく甘くて濃厚な感じです。で、中のキャラメルナッツがさらにネチッとした噛み応えをプラスしてくれて、すっごく贅沢なお菓子ですね。で、こっちはショコランタンの香るカカオの方。なんかこっちは周りのタルト生地みたいなやつも、さっきのキャラメルっぽい生地にチョコレートがコーティングされてるって感じですね。こっちはチョコレートとかカカオがプラスされてるんで、ちょっと大人の味わいですね。なんかお酒とかにも合いそうな感じがします。でも私はこの2つだったら純粋にキャラメルのフロランタンの方が好きですね。なんかナッツの香ばしさとかも、こっちは結構カカオが立っちゃってるんで、キャラメルの方が純粋に楽しめる感じがしますね。じゃあ次、丁寧仕上げストロベリージュレショコラ。これもまたラブリーなパッケージですよね。なんか開け方が不思議なんですけど、なんかここを押して開けるみたいです。変わってますよね。なんかシャルロッテとこでツイッターで調べた時も、このジュレのやつが結構出てきてた気がします。わー、すごい可愛いな。まず箱の中身もピンクで、ちょっと分かりづらいんですけど、チョコレートにバラとかハートの模様が描かれてるんですよ。乙女ですよね、チョコが。あ、すっごいストロベリーの香りがする。なんかこれはもうただのストロベリーソースってもんじゃないですね。なんかまず洋酒がちょっと効いてるんですよ。なんかブランデーかなんかリキュールかわかんないんですけど、外のチョコレートは普通のチョコレートなんですけど、中に生チョコレートが入ってるんで、このジュレと生チョコが仲良くほどき合って、いちごの甘酸っぱさが生チョコレートの良さをすごく引き出してくれてるっていうか、一粒で何度も美味しいチョコレートですね。に舞う。めっちゃ美味しい。これ何？じゃあ最後、丁寧仕上げ生チョコレートと生チョコレートバニラ。これは今まで食べてきた中では一番シンプルですよね。とりあえず開けてみましょう。かわいい。わ、かわいい。わ、洒落てるわ。箱を開けると、ここのまずなんか側面に可愛らしい窓とか絵柄があるでしょ。パッケージも一つ一つ個包装の絵柄が違うんですよ。こういうのね、女子はねときめきますからね。ロッテさんすごい。こっちは箱に雪だるまの絵が描いてあって、ほら、パッケージも全部白いですね。もうこれからの時期って感じですよね。カフェでコーヒーの隣にこれがあったら、もうだいぶおしゃれ度上がりますよね。バラの絵でした。じゃあまずは普通の生チョコレートから。
なんかその周りのコーティングしてあるチョコレート、チョコレートのシェルが厚さが1ミリなんですって。なんで持った感じはしっかりチョコレートなんですけど、口に入れると舌で軽く押すだけですぐ生チョコレートなんですよ。もうだからチョコレートを噛むっていうよりは口に入れましたすぐ溶けるって感じですね。これもお酒が効いてますね。なんかお酒が入ったチョコレートって心が温まってきますよね。じゃあ次、生チョコバニラ。次はイチョウの絵ですね。これなんかチョコレートの絵も6種類あるらしいですよ。おいしい、やばい。このわかりますか？チョコレートの周りのチョコレートの薄さですよね。2つの生チョコだったら私はバニラの方が好きでしたね。ホワイトチョコチックのやつって美味しいじゃないですか。バニラの香りもすごく強くって特別感があってすごく美味しかったですね。ごちそうさまでした。はい、じゃあ今回食べたこの5種類のチョコレート、もうどれもすごく美味しかったし、また食感とかもあって全然別物だったんで、私が一番好きだったものを今回は発表していきたいと思います。じゃあ栄光の1位は、丁寧仕上げストロベリージュレショコラ。おめでとうございます。1位になった理由なんですけど、私洋酒が効いたチョコレートがすごく好きなんですよ。で、食感も普通の周りの固めのチョコと生チョコとこのジュレがまた美味しいんですよね。この3つ楽しめるっていうのがすごく良かったですね。じゃあリクエストをくれたゆうかさん、ありがとうございます。なんか最近インスタとかでこれをおさちーさんの動画を見て作りましたよって報告してくれる人とか、今日誕生日だったんですって教えてくれたりとか、ちょっと行けなかったんですけどタリーズで新しいこのメニューが出たんでお家が近かったら飲んでみてほしいですとか、もういっぱい温かいコメントをくれる方がいっぱい増えてきて、もう本当に幸せですね。なんかコメントでおさちーさんの動画に癒されますっていっぱい言ってくださるんですけど、もう私もみんなのコメントにすごい癒されますね。やっぱり食っていうのはね、人間の三大欲求の一つなんでね、そこにもっと興味を持ってもらったりとか、なんか私の動画を見て自分も作ってみたいなって思ってくれたりとかしたら、すごく私はこれ以上の幸せはないですね。ってことで、じゃあぜひ皆さんもシャルロッテのチョコレート食べてみてはいかがですか？今日も最後まで見てくれてありがとうございます。この動画が良かったらグッドボタン、チャンネル登録ぜひぜひお願いします。パラカルタのおさちーでした。バイバーイ。